すごく硬いです。え、なんか目みたいの透けて見える。どうも皆さん、コンツはスタイダスです。はい、ということで、実はですね、ショート動画でも割と伸びたあの子です。はい、ちょっと画像がなんか出てくるかな、ここら辺に。リオックですね。お化けコロギスとも言われてるあの巨大なリオック。過去の動画を見ていただくとわかるんですけれども、タイタスが預けたお金、確か3万円だったかな。3万円で何かタイタスのために何かこう生態を買ってきてくれということで、カメラマンがですね、プレゼントしてくれたリオックです。確か3万だったかな。3万だったと思います。その過去の動画を見ていただくとその経緯がわかるんですけれども、そのリオックを、実はブリードしておりました。もうオスもメスもね、どっちもお亡くなりになっちゃったんですけれども、ショート動画でも上げさせていただいている一部、このね、リオック動画。そのリオックちゃんのちょっと産卵セットを組んで割り出しするまでの経過を撮影いたしました。どうなったかということで見ていただきたいと思います。それでは、どうぞ。はい、ということで夜になりました。リオックさんたちはすげえ夜行性なので、やっぱりケースの中をですね徘徊しております。こっちメスですね。元気だな。チョースですね。ちょっと反射しちゃうな。結構ね、メスお腹がでかいんで、すぐサンラセット組んだ産んでくれそうな気もするんですけど、さっきオスがね、すごい体を震わせてたんですけど、ちょっとそれ取れませんでした。こちらがですね、リオックの産卵セットになります。もうね、組んでから実際ちょっとね、2ヶ月近く経とうとしていました。ちょっとね、見てもらいたいんですけど、ほら、ここの空洞、実はここにね、リオックがね、ちょっと見づらいんだけど、見えっかな？ちょっとここにね、リオックがいるんですよ。はい。リオックのメスです。おそらく生きてるんですけど、で、ゼリーをさ、ここに、プロゼリーが引き込まれていて、最初はね、上にね、何度か出てきて食べてたんですけど、ずっとここ1ヶ月ぐらいはね、中にこうやって、自分のね、巣みたいな、ちょっと、なんかね、こう、面白いこと、あ、待って、でも、卵あるぞ。待って、巣だと思ってて、ちょっと待って、これ卵や。あ、見て、これ絶対卵よ。卵？え、なんか目みたいの透けて見える。あ、このさ、要はここが卵。養室みたいなもんですよね。で、この卵を守ってるっていう感じかな。こっちからするとさ、これ守ってるってことよね。わー、餌もね、多分今飲まず食わずで守ってるんですよ。ちょっとね、もうもしかしたらもう2ヶ月組んで立ってるんで、幼体がもう孵化してるんじゃないかと思うので、ひとまずケースを、見ていきたいなと思います。はい、蓋を開けました。ゼリー食べてないね。これは捨てましょう。ここが卵らしきものなんで、ちょっとここの上を開けていきたいと思います。あ、生きてる生きてる。よしよし、大丈夫大丈夫。いましたね。メスちゃん。あ、お、出てきた。わ、ちょっと小さくなってる。わ、リオックのメスです。まだ元気だね。
よしよし。よしよし、いい子だ、いい子だ。うわ。噛まれたら、噛まれたらやばいやつ。噛まれたらやばいやつ。あ、お腹が小さくなってますね。わ、軽、ちょっと軽くなってっかな。よし、ありがとう。ちょっと、休んでくれ。君は。もうね、産まないと思います。有精卵か無精卵かちょっとわかんないけど、ひとまず、よかったわ、無事だわ。いきます。せーの。おお、おー、卵があった。くっついてた。なんかちょっと丸いボールをイメージしてたら、丸くなかったっす。これ、リオくんの卵ですね。なんか私が想像していた、想像していたものとちょっと形が、もっとボール状だと思ったんですけど、なんか半月状というか、こんな塊でしたね。いやでも見て、この卵。まあ、膨らんでるのかしら。黄色い卵ですね。中に、いや待って、卵も、でっかいね。大きいです。で、ちょっと丸くないですね。なんかちょっとなんか、何かの実みたい、種みたいな大きさですね。指で比べても結構大きいです。すごいね。割りたいとこですけど、まあ、あんまり入ってなさそうな感じがするから、これは戻しますか。ね。じゃあちょっとね、孵化まで楽しみですね。あと多分、もうちょっと経てば、上に、幼体がね、上がってくると思うので。逆にこっち側にはさ、多分ないん、あれ？待てよ、でもちょっと待って。あ、硬いっすよね、ここの真ん中。なんか硬い。なんか硬いな。なんだろう、これすごく硬いです。出してみよう。ほい。あ、ゼリーの、カスも。カス埋まってる。この塊、でかい塊。これは卵じゃないかな？ちょっと割ってみましょう。あ、ここにも入ってた。2つ ?2 箇所で産んでたってこと？そういうことになりますね。まさかの2つ、2箇所で卵を産んでたわ。ということで、ケースに、戻しました。親はね、取り出したので、まあちょっとね、孵化するまで待ちたいと思います。もう、あと1ヶ月ぐらいかかんのかな。ね、無事に有精卵だと思うんですけど、わかんないんで、果たしてっていう結果はまた後日。実は、あれから何ヶ月か置いても、幼体が全然出てこないので、産卵セット割ってみたら、なんと卵が全部茶色く腐っていました。その様子は動画に収められてなかったので、申し訳ございません。はーい。見ていただきましたリオック動画でございますが、結果はあんな感じだったんですよ。本当にもう、産卵するボールっていうんですか？ボール状になるんですよ、卵を産むと。それが一つしかないと思っていたものが、ただそのはですね、小さいのと、ちょっと壁の壁面の小さいのと真ん中っていうか横にね、またちょっと違うボール、なんか二つ二箇所に産卵してたんですね。で、多分、卵の状態で割り出ししてしまったのも、おそらくそのままちょっと戻したんですけれども、孵化がしなかった卵はどんどん黒くなってって腐ってしまったっていう原因の一つだったのかもしれないし、そもそもの温度管理も悪かったのかもしれないし、やっぱ難しい。まあ、マットも乾燥してたっていうのもあったかもしれないし、いろいろ原因は考えられるんですけれども、幼体、孵化するところまでは全然いけませんでした。失敗してしまったという感じの結果になってしまいました。うっ。
実際孵化させることまではうまくいくみたいです。そっから成長させる、成虫にさせるまでっていうのはかなり難易度が高いと伺っております。まあタイタスはそこまでも行くこともなく終わりを迎えてしまったのですが、成虫になるまでも相当時間がかかるし、そもそもリオックって結構寿命が長いんですよね。っていうのもあってかなりね、いろんなことを気をつけないと成虫にさせられないんじゃないかという感じなんですけども、まあ機会があればですね、なかなか手が出る価格帯ではないのですが、挑戦してみたいなとまた思います。こんな感じの動画でした。ご視聴いただきありがとうございました。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイチャ。